これまた、ごめんなさいね。夫の話して申し訳ないんですけど。あのね、まあ、同じ職業をしてるからね、どうしようもないんですけどね。やっぱりその、私がどうしても出たかった作品にね、夫が出てるっていうのはね、あるんですよ。そうなの。同じオーディション受けてね、私もいいとこまで行ったんだけど、ダメだったみたいなね。そう。そういう時、やっぱり目には入れたくないじゃないですか。自分の心の平穏を保つためにもね、別に何も言わないよ。うん。見ないように、そう、するっていう、その、まあ、そういう経験上ね、やっぱね、そういうこと大事だと思ってるわけ。そう。で、お風呂から上がってさ、リビング見たらさ、その台本をさ、こう、デカデカと広げてさ、何か触れて欲しそうな感じでこう、チェックしてるわけね。そこで私は、まあ、自分の心を守るためにね、うん、見なかったことにして、そうそうそう。あ、チェック頑張ってね、って。結構爽やかに言えたと思って。うん。じゃあ、私はもう寝るんです、って。そう。リビングからね、爽やかに出て。で、出る間際にね、リビングの電気全部消しちゃって。間違えて。真っ暗になっちゃって。何何って言われて。ちょっとやっぱ、心の闇が出ちゃった。小さいなーって思ったね。うん。小野くん？あれ？救えなかった。